だよ、ボディの時撮ってもらう。昔写真撮ってもらったの。あ、これがそうだったんだ、ほら。11日がパーティーだから来てください。11日金曜日。カードには書いてない。書いてある。キャノンギャラリー。10月11日。だから今それで写真を撮れる。